ここは南の海に浮かぶ絶海の孤島パプア島。今日もこのパプア島にいつも通りのすがすがしい朝がやってきました。メラッサメラッサ、んばばんばんばメラッサメラッサんばあおん。俺の腹の上でんばば踊りをするんじゃねえ。せっかく起こしてやったのに何を怒っとる。起こすんならもっと優しくやってちょうだいよ。文句言っとらんとさっさと朝食を作らんか。ああ、わかったわかった。あん、チョッピーは散歩に連れてってほしいのか。あん、ちょっと待ってな。グッモーニング。おお、伊藤くん。出たな生もの。慎太郎さん、あたしね、慎太郎さんの絵を描いたのや。ほら、見て見て見て。ああ。後でな、後で。慎太郎さん、いる？よー、丹野くん、おはよう。うるせえのがまた増えた。慎太郎さん、これから海水浴に行きましょうよ、ね。ダメだダメだ、今忙しいんだから。メシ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 っこいて。わかってるよ、今やってんだろ。もう少し待ってくれって、今連れてくから。慎太郎さん見てってば、上手に描けたでしょ。ほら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 。今それどころじゃねえんだよ。慎太郎さん、海水浴私のビキニ見せてあげるからね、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 ね。やかましい。朝っぱらから何怒ってんだお前。慎太郎さん、あんまり怒ると体に悪いわよ。誰のせいだ、誰の。あ、あ、わかった。おはようのキスがまだだから拗ねてるのね。なんだ、そうならそうと早く言ってくれればいいのに。違う。慎太郎さん、ヒュー、恥ずかしがって。ヒュー、やめろ。神さん、ヒュー。いや、うふわはだぞ。あん、あ、またあいつだよ、たくん。やあ、皆さん、こんにちは。お元気でしたか。ああ、あなたは慎太郎さんのお父様のミュージック総帥。あ、ワン、ツー、ワン、ツー、スリー、フォー。で、全然違う。あら、違う割には随分と乗ってらしたわよね。ほんとほんと。ああ、思い出したわ。あなたは慎太郎さんのお父様のクリップ総帥。そうそう、これをパチンとこうやってとね、髪を留めておくとバラバラにならなくて便利でしょうって。それも違う。なんだ、それならそうと早く言ってくださればいいのに。あなたは慎太郎さんのお父様のスキップ総帥。あ、スキップスキップランランラン、スキップすると楽しいなって。やっぱ違うだろう。私はガンマ団の総帥、マジックだ。何しに来たんだよおめえ。もちろんお前から秘跡を返してもらうためだ、慎太郎。おとなしく秘跡を渡しなさい。へっ、嫌なこった。まったく、いくつになっても聞き分けのない子だね。そういう子にはお仕置きだよ。これで分かったかい、慎太郎。分かったら素直にパパの言うことを聞きなさい。くそ、いきなり殴りやがって。あったよ、返せばいいんだろ、返せば。よしよし、いい子だ。おらよ。あ、なんだこれは。大事にしろよ。俺が裏の空き地で見つけたアンモナイトだ。慎太郎、
これは秘石じゃなくて化石だ。そんなダジャレはあんもないと。あ、違ったか。悪い悪い。じゃあこれだ。ほれ。うわー、なんだ。電車からこれ外してくんの大変だったんだぜ。ま、思う存分座ってもらおうじゃねえか。慎太郎、これは座席だ。しかもシルバーシートじゃないか。ったく、いちいち細けえこと言うやつだな。これなら文句はねえだろ。あのな、慎太郎、端午の節句にはまだ少し早いけどな、うめえから食ってみな。あ、笹の葉は剥かなきゃダメだぜ。これはちまきだ。ちまきひせき、きしか合ってないじゃないか、慎太郎。俺は慎太郎、殺し屋集団ガンマ団でかつてはナンバーワンと呼ばれた男だ。もちろんそう呼ばれるようになるまでの努力は並大抵のものじゃなかった。しかし俺は誰よりも強くならなければならなかった。なぜなら俺はガンマ団総帥マジックの長男として生まれたからだ。それが俺の宿命だったんだ。俺は来る日も来る日も厳しいトレーニングに明け暮れた。そして見事その試練に耐え抜いてみせた。だから俺はガンマ団でナンバーワンとなることができたんだ。だがある日、俺はガンマ団を抜け出すことを決意した。俺はマジックが一番大切にしている宝物を、秘跡を奪ってガンマ団本部を飛び出した。それさえあれば、俺は日本にいる最愛の弟、小太郎と二人で幸せに暮らせると思ったからだ。しかし当然、そんな俺を黙って見逃すガンマ団ではなかった。奴らは必死になって俺を追いかけてきた。まるで秘跡さえ取り戻せば俺の命などどうでもいいと言わんばかりの追撃だった。マジックという男はこの秘跡のためなら実の息子をも平気で殺せるのかもしれない。俺は死に物狂いで逃げた。それもこれも日本に帰って小太郎と静かで平和な暮らしを送るためだった。それだけが俺の望みだったんだ。それなのに。はーい、慎太郎さん、あなたの心の恋人伊藤ちゃんでーす。私は懐の恋人丹野ちゃんでーす。今日もピッチピチよーん。スリスリピチピチ、スリスリピチピチ、スリスリピチピチ。つい乗ってしまった自分が怖い。何一人でブツブツ言ってんだ、慎太郎。なぜ俺はこんなおかしな島でこんな化け物どもと一緒にいるんだ。相変わらず想像しいやつだな、チャッピー。うん、でもそこが慎太郎さんのチャームポイントなのよねー。頼む、俺を日本へ帰らせてくれ。小太郎、お兄ちゃん、今度こそ日本に帰ってきたぞ。お兄ちゃん。小太郎、どれ、お兄ちゃんによく顔を見せてくれ。元気にしてたか。うん、元気だったよ。お兄ちゃんは？まあまあだったかな。結構辛い毎日だったけどな。辛い毎日って？あ、まあその言葉で言うのは難しいんだけど、とにかく世の中にはお前の想像できないようなおぞましい世界があるのさ。ふん、お兄ちゃんそんなにひどいところにいたの？そりゃもう、なんたってお前ニューハーフの巨大カタツムリがいるんだぜ。へえ、巨大カタツムリ？そうさ、だけどそれだけじゃないんだ。足の生えた気色悪いタイもいる。
なんとそいつは網タイツを履いてんだ。足の生えたタイ？網タイツ？そうなんだよ。しかもそいつらが人間の言葉を喋るんだぜ。どうだ、聞いただけで気持ち悪くなってきたろう。他には？ああ、あとやたらと人の頭に噛みつく犬もいた。それから最強無敵のガキがいた。ババ！あいつのおかげで俺はお兄ちゃん、泣いてるの？ああ、大丈夫だよ。ちょっと嫌な過去を思い出しただけさ。そう。どうした、コタロウ、元気ないじゃないか。僕ね、新しいお友達ができたんだ。それでお兄ちゃんに紹介しようと思ったんだけど。おお、よかったじゃないか。お兄ちゃんに会わせてくれよ。でもお兄ちゃん、みんなのこと好きになってくれるかな。当然じゃないか、お前の友達なんだろ。そう。それじゃみんな出ておいでよ。はーい。あんよう。ギクフフ、お前らなぜここにいる。伊藤、慎太郎さん、ひどいじゃない、黙っていなくなっちゃうなんて。丹野も。私たち慎太郎さんを追って日本までやってきちゃったのよ。チャッピーまで。ドゥヘヘヘ。チャッピーがお前の頭に噛みつけないと寂しがるもんでな。パプア、今日からお前の弟も友達だ。みんなで仲良くやろうな。ダダダダダダ、ダメだ。コタロウ、そんな奴らと友達になっちゃダメだ。お兄ちゃんと一緒に逃げよう。うわ、お兄ちゃん、どこ行くの？どこでもいい、とにかくあいつらのいないところだ。あ、待ってよ、慎太郎さん。慎太郎さんってば。あ、こら、逃げるな。お前ら来るな、来るな、来るな。いやだ。来るな、いやだ。昼寝するのはいいが、慎太郎のやつまたうなされてるな。嫌な夢でも見てるのよ、きっと。そうだ、昼寝から覚めたら私たちで慰めてあげましょう。ナイスアイデアだわ、旦那ちゃん、頑張りましょうね。来るな、もう、いやだ。ねえ、見て見て、タンナちゃん、私、この頃日記をつけてるのよ。あら、本当？実は私もつけてるの。あら、ほら、おとといのところなんかね。今日は慎太郎さんとデートした、とても楽しかった、なんて書いてあるんだから。あら、何よそのくらい。私なんか今日のデートの時、慎太郎さんに手を握られた、ちょっと恥ずかしかったけどとっても嬉しいって書いてあるのよ。やるわね、やるわね、たんのちゃん。でもね、昨日のところだったら負けないわよ。なんたって今日、慎太郎さんに手編みのセーターをプレゼントした。慎太郎さんは一生大切にするよと言ってくれたですもんね。ギャー、伊藤ちゃんったら積極的でしょ、でしょ、でしょ。でもね、でもね、でもね、私だって昨日の日記はほら、今日慎太郎さんに私の手料理を食べさせてあげた。慎太郎さんはこの美味しい味噌汁を毎日飲みたいと大喜びしてくれたなのよ。ずるいずるい、丹野ちゃん、抜け駆けはダメよ。伊藤ちゃんこそ。よし、こうなったら明日の日記も書いちゃおうっと。今日、慎太郎さんは突然私に指輪を差し出した。私がびっくりしていると
彼はこの婚約指輪を受け取ってくれって言った。私困っちゃうなと。なに、私困っちゃうなと。いや、そっちがその気ならこっちだって。今日は慎太郎さんと結婚式場の下見に行った。私がウェディングドレスを着てみると慎太郎さんは真っ赤になって綺麗だよってささやいて。何をしている生物。あ、慎太郎さん。いや、私たちの日記見ちゃダメ。ほほう、日記か。よし、お前たちに日記のもっと楽しい遊び方を教えてやろう。え、なに、なに、どうやるの、どうやるの。まずこうして滝木を積み上げる。はいはい。そしてその上に日記を載せる。それからそれから、さらにマッチを吸って焚き木の中に入れる。すると次はどうするの。火が起きたらその周りでウンババ踊りでも踊りな。ウンババウンバウンバ。私たちの日記が燃えてるわ、燃えてるわ。慎太郎さん、ひどい。何するの。やがましい。気色悪い嘘を勝手に書くなっつーの。今日も元気だ、スイカがうまいべ。しかし宮城、毎日食べんのに精一杯で、ほんじゃいつまで経っても慎太郎は倒せないだっちゃわいや。わかっとるべ。なども無駄にこうしてるわけじゃねえべ。慎太郎の隙を伺ってるんだべ。でも僕はもうこげん風にコソコソしちょんのは嫌だがないやん。とっとりはけまじめすぎるんだべ。もっと気長に待つ方がええべ。そげなのんきなこと言いさって、ニャギは慎太郎に植物にされんさった悔しさを忘れただらか。忘れるわけねえべ、あの屈辱の蛇を。そげながこともあろうに僕らは鉢植えにされんさって、あのガキの家の中に飾られさったんだわいやっちゃ。全く許せねえべ。おまけにヒロは少し捕まえてもらえなかったし、時々水をかけるのも忘れてたんだべ。そういう問題じゃないだっちゃよ、宮城。とにかくそれもこれも仙太郎のせいだべ。そげだそげだ、ガンマ団ナンバーワンと呼ばれちゃったからってチート鋭気になりんさりすぎじゃあらしんか。おーし、こうなったら思っくり。ミヤキ、ようやっとやっちゃる気になっただろうか。思っくりセンタロウの悪口を言ってるべ。なんだそりゃ。センタロウのおたこだ。なかなかいい気分だべ。とっとりもやってみべ。そげだか。うん、ほんだら慎太郎のアンポンタン。あ、スカッとしたべ。あはは、もっとやるべ。慎太郎のトンマヌケ。慎太郎のスカプラサッサー。慎太郎のうわ。お前ら何をしている。慎太郎、どうしてオラたちがここにいると分かったべ。大声出しゃ周りに聞こえるんだってことをいい加減に覚えんか。慎太郎キック。ブッ、下手たちの振りが間に合わねえ。うわー、脳天気雲って下駄の鼻緒が切れちゃったわいや。どうした慎太郎。何よ何よ、何の騒ぎ。いや何、ちょっとゴミを片付けたんだ。そっか、明日も早い、もう寝るぞ。あ、分かったよ。おやすみみんな。あん、また明日ね、パパくん、キャッピー、慎太郎さん。あ、おやすみ。こうしてまたパプア島の一日が終わりました。皆さんおやすみなさい。
しんちゃん、さ、夜食の時間だ。パパの自慢のカレー一緒に食べよ。まだいたのかよおめえ。